というわけで本日アタック東北3年目を迎えましてですね、毎回来てくださるこのララスイートさんちのべっぴんさん、かやちゃんとあすかちゃん、今日どうでした、あのサーキット初走行だったかやちゃんから。はい、すごい初めて走らせていただいたんですけど、2本走行枠があって1本目はもう怖いしかなかったんですけど、2本目すごい楽しめました。楽しかったです。じゃあ続いてですね、あのパレードランでも一応運転してしまったというあすかちゃん、3年ぶりの、乗用車どうでした？教習所以来の運転やったんでめっちゃ怖くて、でももうそこを皆さんはもうビューンって走った反応がほんまにすごいなって思いましたでもね、そのビューンって女性もやっぱり行っちゃおうというコンセプトで、この、赤いララスイート GT の86がですね、コンセプトとしてこう作られているので、こちらのボンネット並びにこのルーフに並んだ多くの、スポンサーさんのこのお名前ですね、こちらがですね、あの皆さん、いわゆるララスイートサポーターの皆さんからの、スポンサーによる、このララスイート GT の取り組みですね、このプロジェクト、まあ、いずれはかやがもっとこの S タイとか行きたいね。 S タイで S タイ大丈夫、頑張ってりゃいけっから。もう体ごと逃げちゃってますけどあのね、やっぱ目標はほら高く掲げとかないと。でも、ね、このオートマチックの86ですけど、このサーキットを走ることにおいて、まあ、いろいろタイヤとかも良くなってるけれども、その車の良さっていうのが限界っていうのを感じられました。あ、なんか今回タイヤが変わってすごい走りやすくなってて、なんかタイヤが変わったり、なんか今日もなんかメカさんがやってくださったりして、それによってすごい車が変わるんだなっていうのはなんか最近感じました。こちらのね、あのララスイートさんとのこのスポン、いわゆるサポートに、あの S 隊の上昇チームプリンスさんが、あの見えてください。これまたあの愛媛から来ていただき、はい、ね、タイヤもこのグッドライドというまでですね、つくばでも結構厚いタイヤ屋さんが、あのいいタイヤを出してくださってるんで、ブレーキがこの子がすごい、ブレーキがねすごい今までよりかすごい効くので、走りやすくてかなりもう50手前まで突っ込めました。50手前までブレーキいっちゃった、素晴らしい、結構突っ込みました。あ、本当ですか、はい、どう、あすかちゃんもこの先、まあほらせっかくねサーキット初めて走れたわけで来年も行っちゃおうか頑張ります。ぜひね、あのまたララスイートさんの、お力添えでですね、あのアタックに綺麗な花を添えていただくということで、そしてまたあの今後も後々、ね、スポンサーさんを募集中なので、まあ、こちらね、あのララスイートさんのこの URL こちらに、ぜひですね、アクセスしていただいてですね、我こそはララスイートサポートしたいという方はですね、メールなり、メッセージなり入れていただければと思います。ね、また来年も4年目となるアタック東北、ぜひ来ていただきたいと思いますので、はい、よろしくお願いします。じゃあララスイート GT のかやちゃんとあすかちゃんでした。どうもありがとうございました。